はい、皆さんこんにちは、榊篤でございます。最近ネット見てますとですね、タワマンに憧れる人、タワマンに住んでる人、タワマンが好きな人を小馬鹿にするですね、茶化しの記事が共産出てるんですけども、特にですね、去年なんか小説が出ましたよね。あれ以来ですね、タワマンはからかいの対象でもあるというポジションになりましたね。マネーポストに、13日出た記事ですね。マネーポストウェブ、タワマン暮らしと中学受験の共通点、そこに見え隠れするのはレベルがワンランク上がったという錯覚かって書いてあるんですけど、もうタイトルからして茶化してますね。これ消せへんの？いえ、ああ、はい、ちょっと途中からいきますね。いわゆるツイッターも文学ではタワマンに住んでサフィックスに子供を通わせるというライフスタイルが手に入らない庶民の悲しみが語られる。そうなん、まあいいけど、ただそのライフスタイルに何とか手ななライフスタイルを何とか手に入れられる層もいる。それが手に入る層とそうでない層の線引きはどこにあるのだろうか、という感じですね。要は正社員の平均年収、男性584、女性407、令和4年国税庁民間給与実態統計調査の資料だそうでございます。合わせて1000万だとですね、10年前ならタワマン買えたわけですね、ペアローンでね。でその小さい子供がですね、今中学受験の時期を迎えているんです。10年前に子供が生まれたとかいう時、人たちがですね、でタワマン買おうとかって買った人たちが今中学受験で、多分ご夫婦の平均年収はですね、その当時1000万であったら、今まあよくて1000、よくて200万かなという感じですね。ほんでひいひい言いながらですね、まあローンを払ってるわけですね。で、そういう方々がですね、その子供をですね、中学受験をさせられるかっていう話がシビアにこう書いてあるわけですけど、あのね、ちょっとその5年収では1200万で、多分ローン返済がどうでしょうね、300万ぐらいあるんじゃないのかと思うんですけど、300万で、まあ、250万としてもですね、可処分所得はおそらく、世帯可処分所得は500、600万ちゃうんかな。そうですね、ローン300万あるかな、まあだから500万でしょう。そっからね、中学受験の塾を払うっていうのはね、ちょっと無理やと思いますよ。あのサピックスがいくらか知りませんけどね、私が知ってる塾の授業料っていうのは4年生でだいたい100万円なんです。5年生120万円、6年生は受験料とか全部入れて150万は見とかなきません。もしかしたら今それでは足りないかもしれません。私がそうやってモニターしてたのはですね、もう10年以上前ですからね、10年どころじゃ15、6年前かな、15、6年前ですね。でそんなで、あれ値段でしたから、あのとてもやないけど、その5年収ではですね無理です。中学受験ってね、超贅沢なもんですよ。あれ、塾にやらさなあかん、塾代がいっぱいかかるし、入ったら入ったで私立でしょ、ほとんどは。国立はね安いですけど、というて国立に行ったらまた塾行かなあかんんですよ。なんせ面倒見てくれませんから。で一番いいのは改正に行くことですよ。改正面倒見てくれますから。あの東大に入りますよ。国立とか行ったら面倒見てくれませんから、塾に行かなあかんな。なんとか言って鉄力会とか行くんですよ、みんな。だから国立系は、あとは麻布の連中とかね。まあ上司は知りませんけど、結局今度は毎年子供に150万ぐらいはいる計算なんですよ、ずっと。で大学ね、東大に入ってくれればいいですけど、
東大入ったらもっとそこでパー、ね、国立は58万かな年間で OK なんですけど、東大入れなかった場合早稲田とか慶応に行ったらまた授業料が初年度200万とかありますからね、2年目から120万とかありますからね、120、30万ありますからね、文系でも今はもうそんなんものすごい負担ですよ。だから一人の子ですね、中学受験やって大学出すまでって1000万で聞きませんよ、中学受験やったら、そんなもう2000万近くかかりますよあの東京の学校に入れたとしてね。もうだから世帯年収1000万とかっていう家ではほぼ無理です。世帯年収2000万でまあなんとか2人までいけるかな、1人の方がええかなって感じですね。なんていうかこう住居費がなければね、それはできると思うんですよ。家あんねんと、親から譲り持った家あんねんと、だってそれはいけると思いますけどね、タワマン買ってと無理でしょうね。ところがですねタワマンに住んでるですね、まあ小学生はね、地元の小学校行ってると思うんですけど、地元の中学に行くってのはたまに住んでると超かっこ悪いことです。というのはほぼ受験率 100% に近いんですね。港区江東区ぐらいまでのタワマンであればほぼ 100% に近いと思います。中央区とかまあそういうですね、いわゆる湾岸もそう 100% に近いでしょうし、港区とかであんまりその小さい子供のいる家庭が買ったりしませんよ、タワマン。むしろ買えないからあんまりいないと思いますけど、港区でも芝浦あたりまで行くとね、いますけど、まあ、例えば湾岸、江東区の湾岸であればですね、今でも1億もなしは、まあ、そこそこ買えますから、まあ、そういうところも 100% ほぼ受験するでしょうし、受験しない子はインターとか行ったりするわけだって、まあ、どっちにしろべらぼうに金かかるわけなんですね。で、地元の中学行ったということは、ほぼ受験に失敗したかですね、お金がないかどっちかですねどっちもかっこ悪いわけでしょ。別にね、地元中学行ってのは恥ずかしくなんも恥ずかしくないと思うんですけど、タワマンの人たちってすぐにこのこうヒエラルキーでものを見るでしょ、まあ、そういう中にあってですね、地元中学に行かすってなんともこれはですね、暮らしにくいと思いますよ。もう仮に私だったら平気ですけどね全然平気ですけど、ただ私たまに住むようなこうマインドではない人なんで平気なんですけど、たまに住むようなマインドの人ってやっぱり そこを気にする人多いんでね。いや、だから理不尽なシステムですよ、中学受験っていうのは。やったらと金かかります。金もかかるし、親もですね、中学受験は親と一緒にするって言われてるんですよ。僕なんかも、ね、もう塾に近づくの嫌でね極力近づかないようにしてましたけど、たまに行けとか言われてで行ったりするとですね、お父さんいっぱい来てますもん。もう中にお父さんの方が熱心みたいなところうちお父さん全然知らんねん何も知らんってよう怒られてましたけど、知らんやそんなの本当に本人の努力ですからね、最後はね。努力って本人の、ね、努力ちゃうんです、あれ。持って生まれた地頭の質、受験に向いてるかどうかですね。独特ですから。だからいい塾に入れてもね、知れてんねん、そんな。でも、たまに住んでると、やっぱりね、生かさざるを得ないでしょうね。で、やっぱりどこの中学入ったとかって噂になりますからね。くそめんどくさそうですよ、ほんまに。やっぱりね、ちょっとやっぱりヒエラルキーを気にする人たちが多いところですからね。いや、だからね、たまん子育てしたらあかんのちゃうかなと思うんですよね。大人がね、ああいうの好きな大人がね、大人だけで住む、あれ一人で住むっていう方が一番向いてるんちゃうのかなという気がしますよ。コミュニティに入ってくるとろくなことないんちゃうかなという気がします。別に入らんでもいいんですけどね。ただ、幼稚園児、保育園児がいると入らざるを得ないんですよ。なんで、それでえらい目に遭うてる人、僕何にもしてますからね。もうたまんなんか絶対イエーとかって言うてる人いましたよ。それも複数。もうだからやめたらええのにと思うんですけどね。
はい、まあということでですね、これも茶化し茶化しの話がちらっと書いてあります。大変よっていう話が一応呼びかけましたですね。このページを貼っておきますんで、ご興味ある方は行ってみてください。マネーポストでございまして、タワマン暮らしと中学受験というテーマでございました。はい、皆さんどうもありがとうございます。